Mental Report Presents。今日はですね、お待ちかねの常さんをお呼びしたいと思いますが、今日は撮影ということで、PV 撮影。PV 撮影、はい、あの皆さんが お客様がいないと成立しない映像を撮りたいということでね、一つ。今日はね、映像作家の生野良介さんをお迎えしているんで、彼とコラボレーションしながら、はい、とにかく常さんをまず呼んでみましょうか、ね、そうですね。で、呼ぶにあたってですが、これ登場シーンも撮ってますので、うわすげえなって感じでこういうふうに言ってもらわないと困るんですけど、はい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 、じゃあ困るんでね。じゃあ、あの菊池常俊っつうのキャーとかいう感じで言ってくれて、よろしくお願いします。それでは参りましょう。いいですか、よろしいですか。それでは登場してもらいましょう、菊池常俊。今日はドット柄で、ドット柄で、ああ、ただね、今ね、ちょっと待ってください。こちらの方の表情が暗かったんで、もう一回、そうなの、だから、これ失敗しちゃったね。もう一回やってみて、もう一回、よろしく、あの明るい顔でね。明るい顔でね、あの、はい、じゃあ行きますよ。良いですか。ちょっとダメそうだね、はい、では参りましょう。それでは登場してもらいましょう、菊池常俊。大成功、イエス、菊池常俊です、どうも。それで、譲れない。PV を撮るんで、撮りますよ。それでまずね、イントロが歌い出しのところまでありますから、はいはい、生野さん、カメラ準備よろしいですか。OK です、大丈夫です。OK ですか。じゃあ、そうそう、カメラ目線がいろいろ大変だ。僕ら映んない方がいいから、ね、そうですよ。そうそうそう。お客さんはどういう感じで。お客さんはね、あの、あ、登場感来たなと。何映ってるか分かんない、もう興奮しないで。興奮しないで盛り上がってる。じゃあ、イントロ一つ、一ついきますね。え、じゃあ皆さん一回立ってもらって。あ、そうですね、立ってもらって。それとね、フィックスオーディア、これすいません、フィックスオーディア、これ演奏してませんけど、当て振りをしてますから、当て振りしてますから、あの、その辺踏まえて応援してください。はい、よろしくお願いします。これお客さんの方も映るんですよね。あ、映りますよ、ガンガン。皆さんの顔が残りますよ。はい、そう。あと、じゃあ通さんよろしくね。あの、イントロだったら始まりということで、はい、ダメだなと思ったら止めてください。はいはい、はい、じゃあよろしくです。暗いからちょっと盛り上げてからやって。そうそうそう、なんかね、今日こっちから半分が暗いだよ、ね、うん、はい、じゃあ、イントロからね、できる限り長くやりますからね、今度はね、手拍子このテンポにしましょう、はい、ね、そうそうそう、あのさ、タイトル言ってくださいね。タイトル、タイトル、ね、はい、じゃあよろしく。恋風、Yeah.
ちょっと邪魔だったのと、恋風っていう時みんなで合唱すること忘れず、合唱させる、そうそう、それで後半ですね、この下に降りてって、お客様とこう握手をしながら、ここにピンマイクがついてるという想定のもとにやってほしいんですよ。で今度はもう絶対もうねテープの関係上ねもうやり直しできないんで、フルコーラスでいきますんで、皆さん恋風の時歌ってくださいね。ね、今度こっちが黒くなった、大丈夫、うん、じゃあ行きましょうね、通していきますから、フルコーラス、もう出てきませんから、よろしくお願いします。はい、フルで途中感想後客席っていうのはでカメラこっちから撮りますから、皆さんの声です、まあ、そういうことで声かぜってやってくれ、はい、じゃあよろしく、いいよ、さあ決めてみましょう、よよいかいイエーイ、よよいかいイエーイ、声かぜ、思いはいつだって